大ワエルシエロは日本の競争馬、繁殖品馬である。主なカチクラは2004年の優秀品馬、クイーンカップ、京成杯。2005年のマーメイドステークス。馬名の由来は冠名に神、私服や空といった意味のスペインのエルシエロから。デビューは2003年12月28日、阪神競馬第5競争の新馬戦で一番人気に 答えて勝利した。翌2004年、初戦の勾配ステークスでは2着に敗れるが、続くクイーンカップで初重傷制覇を飾り、頻馬クラシック戦線に名乗りを上げる。直行で挑んだ大賀賞ではダンスインザムードの7着と敗れる。自走の優秀頻馬では、母ロンドンブリッジが短距離馬だったこともあって、距離不安説が囁かれたが、 それを一掃するかのような闘争劇を見せ見事優勝する。安城の福永雄一にとっても優秀品馬は初制覇であった。秋シーズンは疲れが取れないために週華賞とエリザベス女王杯を回避し、自走として選んだのはボバコン号の軽半杯であった。8番人気の低評価ながらここでも逃げを打って解消。自走の阪神品馬ステークスでも期待されたが、 ここでは3着に終わった。2005年は、京都金杯から始動するが、9着と大敗。続くダートの川崎記念も6着。そして、ダービー今日チャレンジトロフィー。愛知杯は共に16着と不甲斐ないレースが続いたが、マーメイドステークスで久々に勝利する。その後は、下神戸牧場で休養していたが、 そのままレースに復帰することなく2006年3月15日引退となった。以下の内容は netkeiba.com の情報に基づく。引退後は下神戸牧場日高市場にて繁殖牝馬となった。初年度はブライアンズタイムと交配され2007年4月30日に牝馬を出産した。ありがとうございます。